見るからに硬そうじゃのう。ラッシュストライク、容赦しない。消えない傷を刻んで果てろ。リーサルペイン、そこだ。食らい尽くせ、とどめ。ラッシュストライク、我に回転をしまった。ヌギョリクレディン、そう、空砲絶衝撃しまった。せーの、空砲絶衝撃。そこよ、せっガンザしまった。アリーサークル撤退、撤退。せっガンザメッサイジン、容赦しない。消えない傷を刻んで果てろ。リーサルペイン、無限に食らい尽くせ。呪い、とどめ。ラッシュストライク、現月輪、そこだ。食らい尽くせ。そこへ呪い、とどめ。ラッシュストライク、そこだ。食らい尽くせ。ガンダム滅災陣、とどめ。ラッシュストライク、せっ、そこよ。見切った、そこだ。食らい尽くせ。空砲絶衝撃、そこへ。呪い、やれやれ。倒せたね。未熟だな。え、このゴーマはなかなか手強かったでしょ。俺の腕がだ。こいつ程度しぐれなら一刀で両断していた。でもしぐれ様は大太刀で、あなたは小太刀ですから。いや、あいつは小太刀で大太刀と同じことができた。まさか。いえ、しぐれならできるでしょうね。ああ、実際にやられた。聞いてもいいか。構わん。俺の家のことは教えたよな。うん。長男のしぐれは先代の後を継ぎ、蘭月家の当主として一族を仕切っていたんだ。だが3年前、しぐれが謀反を企んでいると噂が立った。主君はすぐさま上位討ちの命を出した。上位討ち、主君による処刑命令じゃの。疎まれてたんだ。強さにしか興味がないあいつは、ずっと主君をないがしろにしていたからな。そのうっては、まさか。そう、俺だ。蘭月流に勝てるのは蘭月流。そういうことだ。実際に俺は、あいつの技も、癖をも、全部知っていた。その上で、時と場所を選び抜いて仕掛けたんだ。なのに、負けたんじゃな。そうだ。しぐれは大太刀で切りかかった俺を小太刀で翻弄しやがった。あの時俺が鍛えた技はあいつに全く及んでいなかったんだ。素直に認めるのね。認めるしかなかった。あいつは俺の太刀を弾き飛ばして笑っていったんだ。もっと精進しやがれと。悔しかったさ、己の弱さが、未熟さが、自分を切り殺したいほどに、傲慢になるほどにな。六郎、結局しぐれは逃げ、俺は主命を果たせなかった罪で捕らえられ、監獄島に送られた。そこでわしらと出会ったんじゃな。
自分の兄を殺せなかったことが悔しいか。イカれているのはわかってる。だが、それが俺なんだ。責める気なんてない。私は、あんたを利用するだけよ。敵を切ってくれれば、それでいいわ。やるさ。俺はそういうゴーマだ。もうすぐリオネル島だよ。幽霊船は出なかったわね。待ち伏せへの対策はどうなった？警視庁を使って俺たちが別の清涼施設を襲撃するという噂を流した。効果はやらないよりマシって程度だろうけど。強行突破なら分かりやすくていいさ。副長、前方に漂流中の船を発見。幽霊船かの清涼の船です。救助信号機を上げてます。わかった、接舷しろ。助ける気？敵の船よ。救助信号機に敵も味方もない。これは船乗りの鉄則だ。罠に決まってる。海賊だって救助信号機で騙し撃ちなんてしないよ。助けた後身ぐるみ剥ぐけど。万一罠なら皆殺しにする。それだけのことだ。面倒ね。これは海賊病。ベイミック、サレトーマは残ってるか？はい、この人数なら船に積み込んである分で足りると思う。清涼の船にしちゃやけに人数が少ないな。私が船員を脅して無理に出航させたからです。テレサ、無謀は承知でしたが、まさか海賊病にかかるなんて。でもいいわ、こうしてあなたたちに会えたのですから。そんな体で勝てるとでも？勝つのはあなたたちです。私を利用して。どういうこと？聞かなくていい。どうせ罠よ。リオネル島にはクーマ・ディースがいます。警備隊麻氏は私の弟オスカ。あいつなら問題ないわ。オスカーがメルキオル様が新たに開発した決戦術式を身につけていてもですか？精霊の力を限界を超えて引き出す術、その威力は通常の精霊術とは比較にならない。勝てたとしても無事では済みませんよ。なぜそんな情報を知らせる？その術はまだ未完成なのです。使えば命の保証はありません。私はオスカーを助けたい。私を人質にすればオスカーは手を出せません。あなたたちはその隙にクーマを奪って逃げればいい。清涼を裏切るっていうの？あの子に変えられるものなんてこの世にないわ。
抗できないのも当然。薬はいりません。私の命を預けますから。モスカ、助けて。テレサ様、それなりに役に立ちそうな話ね。とにかく船に乗せて薬を飲ませて。さーて、あやつの言うことを信用するのかよ。精霊の力を限界を超えて引き出す術か。本当なら手ごわそうだ。メルキオルの野郎が作ったと言っていたな。ジークフリートを追っていた件と関係あるのかもの。もしそうなら、まともにぶつかるのは得策じゃないな。しかし、なぜテレサはあそこまでオスカーを守ろうとするんだ？オスカーはアスガード王家を祖に持つ名門貴族、ドラゴニア家の次男。聖領との結びつきを強める思惑から聖領に入れられたそうです。家の都合か。よくある話だな。テレサも彼を追うように聖領に入り、ずっと影日向にオスカーを助けてきました。つまりあやつも貴族か。おとなしくお嬢様しとればいいじゃろうに。いえ、テレサの母は正式な妻ではなく、その身分が。よくある話です。それも制裁に疎まれて母は死に、私はただの召使いとしてドラゴニア家に仕えました。暗く冷たい家でも、あの子が、オスカーだけは私を姉上と呼び、家族として慕ってくれた。姉が弟を助けるのに、理由が必要ですか？体調は戻ったようね。薬のことは感謝します。死なれたら人質にできないからよ。クーマはどこ？この先のベイルド荘野を進むと、古代王国の遺跡があります。そこが地脈点。オスカーも一緒にいるはずです。あの一号は？あれはアルドリウス様に取り上げられました。今の私に大魔師の力はない。つまり私を生かすも殺すもそちらの自由です。オスカーを助けたら気の済むようにして結構。望み通りにしてあげるわよ。全部ね。成果を確認してくれ。よし、なかなかの収穫だ。よし、全員に乱月流の気合を注入してやるぞ。じゃあ次もよろしくね。アイフリード海賊。分かってるわね、フィー。気を許しちゃダメよ。うん。こっちで何か動きがあればすぐにシルフもどきを飛ばします。気をつけて行ってきてください。頼む。しかし、なんだってこんな僻地に聖領は施設を作ったんですかね。テレサ、お前は何か聞いているか。ここは今でこそ無人島ですが、
遺跡が示すように、かつて何度も文明が栄え滅んだ場所、海流、気流、地脈の流れがこの島に集中しています。それは同時に汚れの集中点を意味するのです。だから文明が栄えたり滅んだりしたの。ええ、そしてここで生き絶えた人々の出した汚れは今なお消え去ることなくさまよっているのです。今も繁栄した分、死滅した命も膨大なんじゃよ。本来なら汚れを感化することなく真っ先に対処すべき場所なのですが、カノヌシ復活を目論む清涼にとっては最も対処したくない島第一位じゃろうって。汚れに満ちていながら人がほとんどおらぬ、これほどまでに都合のいい場所はないでの。この島にはクーマを置かない手はない。これは清涼の宿営用のテントですな。常駐はしてないようですが、手入れはされてますぜ。私が把握している限りでは、次に大魔師が巡回に訪れるのは10日後です。クーマを探して地脈点から引き剥がすには十分時間はあるってことだな。ここで休むこともできますし、慌てず確実にクーマを見つけに行きましょう。テレサ、久しぶりですね。会うのはミザ以来になりますか。ですが、それほど久しぶりとも思えません。裏切り者エレノア・ヒュームの情報はよく耳に入ってきましたから。海賊病は大丈夫ですか。問題ありません。サレトーマはちゃんと飲みました。相変わらずひどい味だったでしょう。新人大魔師の歓迎会で飲まされたことを思い出しますね。なぜ清涼を裏切ったのですか。巡察官という重職を任されていたのに、本当なら巡察官にはオスカーがなるはずだった。内示だって出ていたのに、あなたが強く希望したせいで優しいあの子は役目を譲ったのです。知らなかった。オスカーに内定していたなんて。その結果、オスカーは危険な監獄島に回り、あんな大怪我を負ってしまった。そして今、あなたはオスカーを倒した敵の元にいる。私には理由を知る権利があるはずです。人々を救いたいという思いは今も変わりません。ただ私は清涼とは別の道を見つけたいんです。許せる理由ではありませんね。許してもらえるとは思っていません。あなたがオスカーのことで妥協しない人なのはよくわかっています。その通り。私がそういう人間であることを仲間によく伝えておいてください。オスカーを守るためにはあなた方に信用してもらう必要がありますから。話すことはそれだけです。わかりました。